どうもつむつむはしみたです。今日はねつむ紹介の動画になります。で今日紹介していくつむがちょうどね今ミッキーだけのセレクトボックス、ミッキーだけのセレクトボックスが来てるのでちょっとこの中からね選んでいこうかなと思います。でどれくらいの人がねこのボックス引いてるかどうかわかんないんだけど、今回はちょっとこのボックスの中でちょっとね僕が思う一番効率がコイン稼ぎ効率がねいいつむを選んでいこうかなと思います。でそのつむというのがこれだね、大賞ミッキーです。大賞ミッキーはね実はねスコア目的、スコアのやり方でやってる人が多いと思うんだけど、実はねコイン稼ぎのやり方でもかなりね優秀なんだよね。かなりってつけたらちょっと盛ることになっちゃうかも、ちょっと大げさかもしれないけど、まあ、そこそこ優秀なんじゃないかなっていう。ほい、どうやって使うかっていうと、こうやってね大消去を連発させるやり方でプレイします。あーうまくいかんかった、くそ、今のはあんまうまくいかなかったんだけど、はい、いやーもっとねうまく、ちょうどさ今動画撮ってんだけど、動画撮る前に一回録画せずにさやった時さ結構うまくいったんだけどね。結局ね盤面のね状況とかにもよるんだけど、おい、よし、こうやってプレイしていきます。36、いい感じ、はい、42、あーくそ、今のめっちゃ悔しい。こういう時はね大ツムを最後にして、あー大ツムをね最後のチェーンの終わりにして消すとめっちゃ消してくれるんだけど、ちょっと今の失敗したね。ほい、ほら、うわ29、微妙いな。23、いやもっといけるはず、もっといけるはずだ。ほい、ほら38、33、そうこんな感じ、こんな感じ、15、なかなかいい感じじゃない。オッケー、39、あー23になっちゃった。ほらよし、ループ、ほい、31、こんな感じでやっていくと結構ね稼げると思うんだけど、うわーちょっとグダったね、マイツムがちょっと少ないかな、マイツム少ない感じする。はい、30、やばい、後半結構失速してるかも。いやーマイツムもっとくれ、マイツムが少ない。ほい、ほら今4チェーンくらいしかしてないのにめっちゃ消したでしょ。あれなのよ、これがね使用上そうなんだろうけど、大ツムを最後のチェーンの最後にして消すとめっちゃ消してくれるっていうね仕様があるんだよね。これとか41、お、いい感じじゃん、8000、ほい、45、めっちゃ前積もってきたね、いい感じでは後半追い上げてきた、かなり
よし、30、39、お、9000。途中タイムボム結構出たから結構いったね。でこれね、多分ね4分ちょっとかな、4分ちょっとで9400、まあ1万近くいってるから、まあ途中のね、なんかタイムボムでいっぱい出ちゃったんだけど、本当はねタイムボム出さずにロングチェーンいい感じにできれば結構ね効率はね上がるはずです。このツムが一応ね、この中ではね、この中では効率は一番いいかなって思います。まあコイン稼ぎとか目的の人はね、三が日とかのためにコイン稼いだ方がいいんじゃないかなって思います。これを引くよりも。ただね、この中にいるね D23 スペシャルミッキーが結構おすすめっていうか、まあお楽しみツムだし、確かこの1年でね、多分このタイミングでしかほぼ復活しないと思うので、この D23 スペシャルミッキーが。だからね、この D23 スペシャルミッキー欲しい人は引いてもいいかなって思います。まあそれ以外の人は別にいいかな。はい、ということで今日は、コイン、意外とね、コイン稼げるよっていうツムを紹介していきました。この動画がね、良かったなと思ったら高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。それでは皆さん、バイバーイ。